満足か？最高だ。お前は？まだだな。マックス・ボルソディの家を見つけるまでは無理だ。この金庫室にあると言っていたな。あるぞ。あそこだ。だがお前のものにはならない。いいか？あれには父の遺言が入っている。失踪中のこの俺、エバルド・ボルソディに一家の財産を全て受け継がせてくれる巻物だ。お前が騙したリビアのゲラルトは何を受け継ぐ？残念だな。だが他のものなら自由に選んでいい。騙したのか？お前もホーストの手下に単独で立ち向かわせようとしただろう。お相手だ。さて、マックス・ボルソディの家だったな。欲しいなら力ずくで奪うしかないぞ。お前を殺すのは簡単だ。だがその必要はない。話し合いで解決したい。妥協の見込みは薄い。お互いにマックスの家が欲しいんだ。そうでもない。お前は中身が欲しい。俺は入れ物だ。地下にいるぞ。そうしよう。誓いの握手だ。箱を渡せ。そしてここから脱出しよう。好きにしろ。こっちだ。あ、ここでお別れだな。黙れ。ふん、俺が嫌いか？いいや、だがギリギリだったぞ、エワルド。紙一重だった。バジリスクの皮やフィンドの角を高く売りたい時があるだろう。そういう時は競売場に会いに来い。覚えておこう。お前らは病気をばらまく敗北主義と逃げ越し者だ。ミシンはいくらだ？1クラウンだ。話がある。聞こうじゃないか。渡したいものだ。贈り物を大勢の前で開けるのは趣味じゃない。お前ら樽を頼んだぞ。
ゲラルトと少し話してくる。来い。ああ、この方内。さて、何か用か。マックス・ボルソディの依頼通りだ。書類はどこにある？金庫室に置いてきた。お前は家を望んで、俺は家を手に入れた。中身の話は知らん。頭の切れるやつだ。オーディムと同じくらいずる賢い。人をコケにした。俺がお前のような輩にどう対処すると思う？いや、だがぜひ聞きたい。昔からハラハラする話は好きだ。冗談を言う気分じゃない。俺もだ。仕事はしたぞ、オルギエルド。間違いなく依頼の品を届けた。不満か？だったらもっと慎重に言葉を選ぶべきだったな。ああ、そうするべきだった。ホーストに賛同したようだな。残念だ。あいつは本物のろくでなしだ。奴の兄弟と取引した。そいつはその後、奴を叩きのめした。おう、それは進展だな。ホーストの兄弟について知っていたのか？そうだな。エワルドはある界隈で有名だった。というと？高貴なウィッチャーが通常関わらない類。奴は金のために人を殺した。何も聞かず、瞬きもせず。だが常に盛大なやり方でな。あの忌々しい名字でさえなければ我が団に迎え入れただ。あの書類がなぜ必要なんだ？ボルソディ家没落のためだ。いいか、マクシミリアンの遺言に興味深い一節があることを知った。それは息子たちが最低年に一度ベルテインで会い、和解の握手をせねばならないと記していた。これを怠れば競売場を競売に出さねばならない。その収益はビルメリウス病院に入る。老人には先が見えていたんだろうな。あの書類をふさわしい人物に届けるつもりだ。ボルソディは路頭に放り出され、病院には孤児と物乞いを無料で治療するのに必要な資金が入っていたはずだ。貧しい者たちをそれほど気にかけて、ずいぶん気高いことだ。貧困者などネズミのケツほども気にかけない。奴らは町と共に枯れて消えればいい。望んだのは一つだけ、復讐だ。ボルソディ家に何の恨みがある？競売から締め出されたの？もっと悪い。自宅から立ち退かされた。本当に知りたいか？そうでなければ聞かない。全く厚かましい奴だ。俺の家族は負債を抱え込んだ。製材所への投資の失敗、1年間の不作、おまけに法律沙汰で負けてね。泣きっ面に蜂というやつだ。ほんの数週間あれば立ち直れた。だがホースト・ボルソディが債権を獲得した。丸ごと全部。やつは即時返済を要求してきた。俺は嘆願した。やつの家の玄関でボロボロになってな。だが、まるで壁に話しているようだ。そして競売に行った。あの香水臭い連中が父の剣を、母のデスマスクを、弟のバグを買い取るのを見た。ホーストは我々の思い出の品を売って大金を稼いだんだ。奴に憎悪を感じて当然だな。それはほんの始まりだった。イリスの両親が俺の家族の不幸を知ると、婚約は解消された。別の相手を見つけたんだ。海の向こうから来たやつだ。怒りのために正気を失うかと思った。酒場へ行き、一杯二杯と飲み、乱闘を起こして、またジョッキ一杯飲んだ。そしてその時だ、俺はまずい相手に助けを求めた。それから何が？ああ、ウィッチャー、その後に起きたのは本当に最低の出来事だよ。
どうした？なぜそこに立ってる？まだ何か必要か？三つ目の願いについて話せ。待て、ゲラルト。話をする前に済ませたい用がある。おい、樽からニシンを出せ。するな。さて、話を聞く準備はできたか？それともまだ俺に盾つくつもり？聞きますとも。よし、帰ったらお前の主人にこう言え。奴の厚かましい要求のせいで俺は深く傷ついた。人をもてなすことを大切にしろと教えられてきたか。だからぶしつけな声明になど従わない。分かったか？近いうちにどの程度譲歩するつもりか確かめに奴に会いに。お前は知らせに行け。死ぬ気で馬を走らせろ。いいな？ああ、分かった。こいつに馬をやって出発させろ。来い、ウィッチャー。外で話そう。オフィル人は重要な話は外でするべきだと考える。神々を証人としてな。あの樽、どういうことだ？ここに来る途中で食事のためにドーントレス教が所有する酒場に入った。我らは宿屋なら誰しもそうするように楽しんだ。騒動しくドーントレスは我々の態度が気に入らなかった。ある男をよこして、もしまた来たら公主台に送ると警告した。酒場を焼き払ったか？宿屋の主には十分弁償した。しかしその悪党は自分の主人にそれを報告しなかったらしい。だがそれは些細なことだ。重要なのは誰かが俺をゲスト呼び殺すと脅したことだ。そういう脅しは時に正体と同義だ。俺はその正体に応じてそこへ戻るつもりだ。これまでにかなり多くの敵を作ったはずだ。今日や明日ではなくても、いつか誰かがお前を倒す方法を見つけるだろう。それを気に病むべきか？俺は恐れも後悔も感じない。オクセンフルトの賢人たちによれば神はいない。死後は虚無しかない。その虚無はもう知っている。死に驚きはない。二つの願いを叶えた。そろそろ三つ目を知りたい。自信満々だな。誇り高く自分の力を信じ恐れを知らず。三つ目の仕事を言ってくれるか？変異によって感情を奪われたんだ。教えてくれ。人を心から愛したことはあるか？ああ、ある。さて、これで本題に入れるか？それより中で座って、強い酒でも飲みながら語り合うべきかな。飲むなら仕事が済んだからだ。それは無理だ。成功すれば俺はおしまいだ。失敗すればお前は戻らない。三つ目の願い、さっさと言ってくれ。頑固なやつだな。まあいい、よく聞く。俺には妻がいた。最後に会った日、妻にスミレ色のバラを送った。その花を持ってこい。どんなものだったか思い出すのも悪くない。どれくらい前の、いつの話だ？花は今頃枯れて粉々になってるんじゃないか？お前は願いを求めた。そして手に入れた。叶えろ。俺はドーントレスに会いに行く。だが部下を一人残す。俺の居場所はそいつに聞け。もちろん成功したらの話だ。
奥さんの居場所くらい教えてくれるか。マーティン・フューレ農園の東、俺が昔住んでいた家だ。成功を祈る。だが、まだ罪なく、さらばだゲラルト。